に追われて飛び込んだのはいいものの、この洞窟どこまで続いてるのかしら。わかるよムニちゃん、洞窟ってワクワクするよね。ワクワクなんてしてないわよ。でも確かにこのまままっすぐ進んでいいのかな。あ、こっちにも道がありますよ。本当だ、こっちの方が暗くて怪しい気がする。よし、こっちに進んでみよう。ちょっと、そんな適当に決めちゃって大丈夫なの？そうだよ、暗くて湿っているし、コウモリの巣になってたりするかもしれないし。そうよ、それに虫がうじゃうじゃいるかも。もうやだ、想像したくもない。レイちゃんはどう思う？そうですね、何かが動くような物音もしませんし、危険はないかと思います。よし、じゃあ行ってみよう。待ってよリンク、置いてかないで。ムニさん大丈夫ですよ、私がついていますから。私の手を握っていてくださいね。絶対離さないでよ。もちろんです、目をつぶってていいですよ。リンクさんの後をゆっくりついていきましょう。少し暗いですけど、今のところは何もなさそうですね。そうね、とりあえずこのまま進んで早く外に出ましょう。うわー、な、何？今の声、リンクさんとマホさんですね。やっぱり何かいるんだ。どうしよう、レイ。大丈夫です、私を信じてついてきてください。レイ、わかった、リンクたちを助けに行くわよ。リンクさん、マホさん、どこですか？うん、二人ともいたら返事しなさい。あ、これは、ムニさん、目を開けてみてください。すごい、何これ。あ、ムニちゃん、レイちゃん、リンク、マホ、え、これって鍾乳洞だよ、ムニちゃん。昔アフリカの洞窟の中で見たのとそっくり。鍾乳洞、とても綺麗ですね。もしかして私たちが初めて見つけたのかな。そうかも、すごい、たくさん写真撮ってパパに自慢しなきゃ。これぞ探検の醍醐味ですね。私感動しました。素敵ですね、ムニさん。ええ、そうね、レイまであんなにはしゃいじゃって。まあ、レイやみんなの楽しそうな姿も見られたし、来てよかったのかもね。